とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もゼルダ無双やっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行くね。今日はついに、全キャラ、レベル100、カンストしました。ようやくだね。結構時間がかかったよ。でも、全員100だと、気持ちがいいね。全部100。で、キャラクター一人一人を戦わせてレベルを上げたわけではなくって、ここを使いました。ハイラル軍事演習所。ここが、まあ、無難だよね。うん。他の無双ではこういうのはないけど、まあ、ゼルダ無双ではお金で上げれるって聞いてたので、まあ、先に体験版でね、お金集めしててよかった。でも、それでも全然足りなかったけどね。で、この軍演習所を使うときに注意点があって、すぐ使っちゃダメ。すぐ使ったら絶対ダメだよ。まず、ハイラルチャレンジの、この辺かな？あ、これだね。報酬を見てください。ハイラル軍演習所の料金が割引される。これがね、2つ、3つあったんだよな。あ、ここもだ。2つ。これが違うかな？あ、3つある。ハイラル軍演習場の料金が割引。これ3つあるので、これ3つとも解放してから、この演習場は使うようにした方がいいよ。絶対した方がいい。この3つ解放したとしても、めちゃくちゃお金かかるから。解放してなかったら多分とんでもないと思う。なので、最初のうちは別にレベル上げはせずに、もう最後になってレベル上げをした方がいいです。で、俺ね、お金を集めた場所っていうのがあって、おすすめはここ。怨念の渦。ここがね、おすすめだね。まあ何がおすすめかっていうと、お金もまあそこそこいい。そこそこいいし、武器もね、いいのが出るのよ。結構いいのが出るから、まあ武器集めも兼ねて、俺はここをね、かなり周回した。めちゃくちゃ周回したよ。なので、ここがおすすめです。一度ね、どんな感じなのか、行ってみます。はい。では、行くね。まず最初は、マグロック、ガチロックが出るんだけども、こいつらは、チャージ5かなが、結構いい感じで、弱点に当たる。チャージ5多めにすればいいの。ちょっと待て。溜めてるときは無理や。はい。OK です。チャージ5をね、まあ、2、3回当てればスマッシュいけるんで、いいですね。で、ダウンしたら、こっち側、右側かな。こっち側で攻撃すると、いい感じに、上に攻撃が入るんで、こっち側がおすすめだね。で、OK。マグロックで倒したらば次、壁側の方にガチロックが出てくるからそっちに移動して、出てきたね。はい、こいつも同じくおっしゃ、同じくこいつも、チャージ5がおすすめでこれをやっていくといいと思うよ。はい、じゃあで同じく、右側かな、こっち側に来てチャージ5を2回ぐらい入れれると思う。やってみて。じゃあちょっと今回抜けたな。ちょっと待って、うまいことねこの手のところに挟まることがあるんでその時はいい感じに倒せるよ。はい、フィニッシュ。キノックスね、キノックスがここの近くの木のところに出てくる。そこここで、まず目に矢を行ってダウンでギタロックをしてここでチャージ6の攻撃を入れます。でスマッシュの前に少し時間を稼ぐ。あれわざとじゃない、わざと時間を稼いで、でここでチャージ7をします。でそうすると最後にダウンさせてギタロック。途中のあの空振りの攻撃がなければ、このビタロックが
止まりきれないので、あそこは、空振りを 4,5 回しておくといい感じです。次、ガーディアン、この朽ちたガーディアンの近くに現れます。ビーム打ってくるけど、あ、違う、これビーム打ってくることが多いんだけども、今回はブタロックだったね。ガーディアンは楽勝、チャージ6の攻撃が弱点ですね。うまいことチャージ6でダウンが取れて、そこにビタロックを止めて追撃、もうこれだけで勝てるから、もうガーディアンは超楽勝。まあ、2、3回出てくるとちょっとめんどくさいんだけどね。はい、で次はライネル、ここら辺に出てくるよ。こっちが来た、あーし、爆弾、あ、遅かったか、あ、遅かった遅かった。はい、これは、今後ろに回ったらね、よかったです。あそこでビタロックもいいんだけども、ベータが難しいな。ビタロックをしてるに今日はちょっと行こうか。まあたまには使ってもいいけど、よっしゃー、あれ、うまいこといかない。この後はチャンスになるから、ここでビタロックでチャージ6を入れるとスマッシュが決まるね。 OK で、あと1回、ライネルは3回スマッシュで倒せるようになってる。はいはい、必殺技、ここは一発目でガードいきます。ガード、よし、 OK で、ビタロックいきます。でチャージ6を打ってスマッシュでおしまい。うん、まあいい感じだったかな。だいたい3分弱、うん、3分半はいつもかからないかな。3分弱ぐらいで、1周できると思うよ。3分16だね。なかなか早い方だと思う、今回は。うん、いつも3分20何とかそれぐらいだから、いつもより5、6秒早いかな。で、1回で、900ルピーで、武器はどうだ。いまいち。いい時はね、いいの出るんだけどね。ちょっと今回はいまいちです。で、おお、ダイヤモンドが2つ出てる。ダイヤモンド2つ。これはね、結構稀だけど、1個出ることは結構あるのよ。で、最後の方にはこれ必要ないので、売ってお金にするといいよ。はい、ということで今日はね、全キャラがレベル100になったよということでお知らせでした。気持ちいいな、やっぱり全員100だったら目が気持ちいい。で、武器を今ね、すごい集めてて、まあもう少しで完成するかな。うん、リンクに一番良さそうなスキルを集め終わったのよ。あとは強い武器が出るのを待つだけ。多分、重心の剣がね、一番強いの出そうなんだけどな。今はね、最大攻撃力で68。王家の剣の方が上なのよ。75だから。もうちょっと武器を選別して、成長させていこうと思う。まあ、その時はね、動画出しますので、チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。とても喜びます。では、ご視聴ありがとうございました。